はい、こんにちは、ポチャニです。マリオデステ実況パート41やっていきたいと思います。前回はね、ここの土管のキラーアスレチックみたいなやつをクリアして終わったんやけど、月の石解放したからめっちゃムーン出てると思うんだよな。とりあえず着替えてこようと行ってきます。はい、じゃじゃーん。今回のクソは DD の服ですね。いいね。なんかズボン履いてないのすごい違和感やけどさ、ちょっと恥ずかしくなってくるわ。まあ野生なんだろう、森だからちょっと野生感あるやつがいいかなって思って選びました。さあ探索していきましょう。ここら辺はないと思うんだよな。さあこっち側行きますか。こっちで左ルート行ってみようか。とりあえずここら辺は何もないから、ここ登って、わ似合うめちゃくちゃツタが似合う。さあここら辺、これってさ、あのもう一個上のランク追加されてないかな。僕らはかけっこだ。いろんな国で走り続ける集まりさ。で新メンバーが加入したよ。新しい商品も用意したから、またかけっこで勝負しようよ。 OK。 金色のノコノコが追加されたんか。よし勝とう。いやでも前回めちゃくちゃグダグダだったんだよないや前回と同じルート行ってみるか。よし。いや金色マジで早いんだよな。こっち、はい。あ、やべ、マジか。ちょ。いけるか、大丈夫か。あー、ちょっと待ってね。ちょっと。これはあかん。これはあかんわ。ちょっと、ちゃんと行こう。まず、これ回転で、ジャンプして、ここ飛び越えて、で、あー、しまった。今ので振動を除去しとったらまあいいかなって感じかな。でここでさ登りちゃうはい、やっていこういや今回のレースマジさ、あまりにもひどすぎてさ、ちょっと見せれんくて何回かちょっと練習したんよ。あまりにもひどかった。あ、ちょっと待って、やべ。はい、ここから登って、はい。で、こいつキャプチャーして、で、こうやって登って、あ、いい感じ、いい感じ。で、こいつ、バイバイして。よし、いいんじゃない今回。いいルート、いいルート。全然見えん。よっしゃ、ゴール。あー、あぶれー。マジ下手くそやった。ちょっと見せれんかった。すごく早かったね。優勝商品のパワームーンだよ。サンキュー。よし、あげちゅう。いいね、やっぱ、ディディいいわ。あそこにも土管がある。よっしゃ。入っていく。中どうなってんだろうな。おー、羊何これ。あ、ちょっと待って。はい。あ、羊をあそこに動かすんだ。オッケー。こうやって、あれこれどうしたらいいの。これ、羊おらんくなったけど。ああ、よかった。生き返るんだ。これ結構むずくないか。ちょっと、あかんって。ちょっと、はい、まっすぐな、まっすぐで、はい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 、あ、かわいい、あ、かわいいね、これかわいい、かわいい。で、まっすぐ、ちょっと待ってな、絶対落とす気するわ。よいしょ、オッケーオッケー、いいいいぞいいぞ。で、ここも、はい、あー、いいぞいいぞ。で、こっからだよな、ちょっとめっちゃそっち寄っとんや。
パカンってよしはいこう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 あはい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 あこうはいはいえあこれちょっとねイライラするかもしれんなんやこいつそれかさめちゃくちゃさ当てまくったら上まで運べんかなこうやってちょっとあっそうだちょっと俺がやりたいのはさ一回当てるやんあここいいね当ててこうやってこうこんな感じでいけんかないやそれは無理なんかなこれいけそうじゃないでもこれゲームの構造上2連続で必要当てれないあ当てれませんはいはい頑張りましょうちょっと待ってちょっとスキップするかもしれんこれこれなんか悲しくなってくるもんなちょっとあ次で決めるわオッケーオッケーとりあえずこう帽子でこう飛ばした後走るんだね羊がそれをちょっと理解しなかった剣はいこうやってはい走っていく剣はいで、こうね。はい。はい、こう、こう、こう。はい。はい。で、ここで一回。あっし、あはい、スキップ。よし、ここまで来たぞ。おさ、もうさ、飛ばさん方がいいって。いけ。よし、え、ちょ待って。どうやって、あ、うわ、すっごい。こういって、はい。はい、いやあやばいやばいやばいちょっとこれいけるかちょっと一回奥に行ってもらってこれはめちゃくちゃ怖い羊さんちょっと可愛いお尻してるけどよしここを行けああはいはいはいそうねうんはいわりとさ、テクってきたくないふと思ったあー楽しいこれちょっと待って、ちょっと楽しいなちょっとこっから飛ばしたら大丈夫かいけるかはいはい、ダメですねよし、よーし、よしもうこっからね帽子使えません、ちょっとはいでもさ、あーそっち行かないで行かんでうわ、怖え。こいつ、いける?ちょ、待って。ちょび。ちょっとだけ。あおおおちょっとね、俺さ、あんまりさ、ゲームでさ、ちょっとか、なんか、向かってせんちゃけど、これ向かってせろ。なんやこれ。よっしゃ、OK。もう逃がさんぞお前あ危ない危ないあ今ね俺死んどったらマジ悲しかったかもしれんよしよしあそこの穴に入れればいいんやなほらよっとよっしゃオッケーありがとうめっちゃむずかったゲチューでも隠し文どこあるんやろなあたりを探索してみてあなんかあっちあるやんあれ何あれどうやっていくんだんここにあ入り口があって土管があってこっち側来ておおバッタ羊はいちゃんなんですかあ育てる場所に羊動かしたいけどどうやるのやってみせてほしいうわーちょっと一回押してみよう。ああ、時間制限ありか。あはいはいはい。ちょっと待ってな。ちょっと、はい。一回ほら、そこにスタンバラせて。これはね、いける気するわ。はい。はい、ちょっと追い回していこう。はいはい、お、いけいけいけ。よっしゃー、オッケー。
あ、君がくれるんだ。よっしゃ、ゲッチュー。いや、俺このダンジョンめっちゃ難しかった。羊がね、可愛いけどね、憎たらしかった。よし、ゲッチュー。さあ、他になんか、あ、ここのコイン取ってないじゃん。よいしょ。ちょ、後ろめっちゃ怖いけど、取っていく。これ出れるんか、てかあとね、紫コイン4枚か。あともうちょいやな。あー、いって、ドーナットになって、ドーナットとかってよしよし、逃げよう。はい、こっち側なんかあるかな。こいつなんかあるかな。高い、怖い。まあ怖いね、確かに。あれ、下俺行ったっけ。いや、行ったか。この下は行ってるよね。まあ一応行ってみるか。いや、これ多分ね、壊してんだよ。多分壊してるはず。よし、コインのために取っとくか。どっかあるかな。ここら辺とかもなんかあるんじゃない。この焚き火に、お、これに火つけるわ。どこだっけ、なんかあの火使うのこのこみたいなやつ。こっちだっけ、どっか行ったよね。ここのさ、上らへんに、どっか、ちょっと待ってね。この道か、こっち側にさ、ファイヤーブロスみたいな。あの、こっちじゃないや、ちょっと待って。なんかね、こっちの滝みたいなところにファイヤーブロスがいた気がするんだよね。あー、ここ届かんかな。どうしよう。あれ、これでいけるか。あ、微妙な距離感。あ、オッケー、危ねえ。こっちの奥にファイヤーブロスがいた気がするんだよ。あ、いたいた。こいつをキャプチャーして、こうやって水に入ったら死んじゃう？もしかして。あっぷれ。そんなことないか。さあ、行きますか。ちょっと待って。なんか上に青いの見えんかったな。あー、こんなとこにあったし。よっしゃ、ちょっと待って、全然届かないちょっと待って、ちょっとそれどうやっとろうかな。俺よく気づいたな。よっしゃ、ゲチュー。なんかね、一瞬見えたんだよ。よかった。また取りに行かないかんくなったけど。よいしょ。さあ、行こう。絶対あれも火つけたらなんかあるだろう。ちょっと待ってください。一回水入るか。いや、大丈夫だよな。よいしょ。あー、これめっちゃいいな、楽しいな、これ。あそこまで意外と遠いよな。よいしょ。さあ、火持ってきてあげたよ。はい、よし、これで、よっしゃ、やった、ゲチュー。いいね、こんなのもあるんか。料理の材料忘れちゃったろなんやねん、作れんやんかって。よいしょ。さあ、じゃあこっちから、いや、
また反対から登るか。あそこの木の実って違うかな。ちょっと行ってみるか。月の石で解放されて出た追加のムーンかもしれないから、なんかあの木の実多すぎて忘れちゃうんだよな。この上やったっけ。はい、よっしゃー、 Get you. 新しいやつやった。あ、ちょっと待ってな。どっかないかな。ちょっとセラビー、ちょっとこう、あそこにスターピースあるよ。よいしょ。ああ、ちょっと待って。あ、お疲れ様です。あ、そっち行くんか。逆にさ、ここにはないんかな、新しくムーン。ちょっと気になるよね。新しいやつ。なんか今、何もないとこから、あ、違うか。今んとこ新要素的なのはなさそうやけど、まあ一応光っとるとこはコインもあるけん、ちゃんとヒップドロップしていこう。ないかな。あんまり、なんかあれ、なんかここら辺にさ、なんかさ、気のせいかな。なんか、いや、いないか。カカシと、こんな目あったっけ？いや、なかったよね。これどうやったら育つんだ？これなんか、散らばっとるのはボタン？あ、いや、コインか。コイン。え、わからんな、これ。なんでこれ。ちょっと待って、まあ、とりあえず後回しで。でもこれは多分ムーンだよな。なんか、なんかあるんか。これ種どっか売れたっけ。いや、ちょっと捨てるか。はい、ここは入った。なんかないかな。ここはなんか、あ、これは敵か。こっち側もなんもない。いや、ないな。ないぞ。ああ、敵しかおらん。敵しかおらんし、恐竜に全然合わんし。ちょっと眺めてみるか。ないんだよな。こんなに恐竜に合うもんなんかな。なんもないね。ちょっとあの目の謎だけちょっと解きたいな。ヒップドロップしたらいいんか、もしかして。ヒップドロップ、はいはいはい。全然なんもないな。あれなんだ。てかこれめっちゃ種のやつおるくね。これ種どこに使うんだ。
もう使うとこないよな。ここちょっと入ってみるか。わかんないですね。わかんないな。あ、ビビった。あ、なんかさっきからなんか変なさ煙って、あのイモリみたいなやつか、なんかと思った。恐竜、恐竜どこですか。恐竜おらんって。あ、来た。で、恐竜でぶっ壊しとこ。ちょっとなんかぶっ壊したらなんか増えてそうじゃない。はい、よっしゃ。さあぶっ壊すぜ。いや、ワンチャンさ恐竜でさなんかするんじゃないか、あの目。まあ今夜はちょっと意味わからんけど。いや踏んでもなんもならんもんな。でもなんかそないんだよな、そんな要素が。あれを育てる要素が木の芽かなんか。まあこれは取っとるね、取っとる。今回はちょっと分かりませんね。いや、何なんだろうなあれ。どっかないんかな、ヒント。ほらよと。いやー、分かんねえなー。いや、取りたいなあれ。種探す。種もう一回投げつけてみよう。ここら辺なんかないんか。ないよ。種。え、なんかいた。ガマね。ガマね。あれ？そういうこと？こいつを使って、あの、なんか、コインマークの、これ育つんか？お、待って。はい。なんか、吸収されてる感はある。おーおー、すげえ。ちょっと連打すっか。今ね、俺が大事に集めたコインがね、大量に消費されていくわ。これはさ、何コイン使うんだ。200ぐらい使っとるけど。いや、もうでも最低ぐらいだよ。もう最低ぐらい。ちょっと。嘘やろ。え、こんな使う？嘘やん。そんな割り合わんぐらい？嘘やん。え、どこまででかくなる？嘘やろ。もう300枚ぐらい使っとるよ。なんやろな、この喪失感。ああ、なんか俺、このムーンが一番嬉しくないかもしれない。あ、俺がめっちゃ集めたコインがどんどんなくなってる。え、まだ？まだ？今、え？500ぐらい使ってんじゃない？え、嘘やろ。え、俺もうこの分いらんかもしれん。嘘やん。もう作業やん、なんか。え、めっちゃ頑張ってくれとるやん。
おお、来た来た。うそ、こっから長い感じ。あ、長いやつだ。うわーうわなんだろう、こんなにワクワクしない分初めてかもしれない。うわー、もう800コインぐらい使ったんじゃない。これ絶妙に届かんしうわー、マジか。うわ、ショックだわこれ。はい、ゲッチュうわー、でもショックだな。うわー、こんなお金使うんだ。ショックいやー、ショックやー、ショックやな、マジショックやな。ちょ、上上がろう。もうないから、ここら辺とか。あー、危ねえ、恐竜。この石投げつけてみようかな。ちょっといら、あの石、ほらよ。おお、あれあれ、なんかな、え、ちょ光り出した。え、何これ、何これ。ちょ、恐竜どうでもいいって。ちょ待って、あ、ちょ、これどうしよう。え、投げつけたら壊れる系。あ、来た。よっしゃー、ちょっとどうしようか。はい、ゲッチュー。すげえ、石ころにも入っとるんか、すごいな。恐竜はこれでは気絶しないということですね。よし、逃げよう。いや、面白いな。すごいな、すごいムーンいっぱいある。さあ、ちょっと登っていこう。さあ、こっち側登っていて、そう、あそこの、そうやったね、あのムーンピースをちょっとさっき見つけたところ落ちてしまったけん。はい、これってこん中にあるんか、もしかして。あ、こん中だ。ちょっと背伸びがおらんときついわ、それは。三段ジャンプで、届くか。よいしょ、 OK。 セロビーキャプチャーして、はいよ。さあ、集めに行こう。2個目、結構見つけやすいな今回。こっちだ、ちょっと待って、上とかない、大丈夫、もう戻れんけどマジか。ちょっとコイン大事、もうさっき失ったけん。うわ、命も大事やわ。ちょっとこっちを、おっと、危ない。あ、ここの下にあるんか。あと1個がここの上にはないよと。ああ、そんなとこあるんか。ちょっと取ってきます。こっちか、ちょっと待ってね。はいはいはい、よいしょ。で、ここの上に登ってと。ああ、ちょ、そうやった。それヒップドロップで壊れるんか。よいしょ。ああ、はい、よっしゃ、これでオッケー。ちょっとそれ取る前にさ、これをちょっとぶっ壊しておこう。で、よいしょ、出よう。
こういって、よいしょ。さあ、ゲチュー。さあさあさあ、他にはないかな。ここの上とか行けんのかな、でも。これで上に行けたよね。いや、ごめん、そういうことじゃないんだ。違う、ごめん、ごめんよ。ここの下は、まあ、多分行ったはず。こっち側行ってみるか。はい、いいね。こっち側なんかあるんじゃない。あっちは、あれ、カブロンがいる。カブロン人か。こいつどうしたんだ。はい、体の何倍も伸びる生き物、不思議だ。もっと近くで見てみたいよ。あ、ここに背の美を連れてくればいいか。ちょ待ってな、どこの背の美が一番早い。ですね、じゃあ戻りましょう。あ、ちょっと待って、あー、ジョブ失敗したわ。うわー、成功しとったら多分届いとったよな。よし、ちょっと背伸び持ってきます。よし、さあこいつであっちに行こう。あ、いいね、いいね、この絵いいわ。これサムネでいいんじゃないかな。よし、レッツゴー。あ、ここちょっと怖いな。はいよ。あ、こっちだよ、こっちって、かわいいな。体の何倍も伸びる生き物を一度調べてみたいと思ってたんだよ。根っこがこうなって、なるほど。この生き物の不思議は解決したよ。よっしゃ。ありがとう、ゲッチュー。やっぱかわいいよな。あえて嬉しかった。いや、俺も嬉しかった。じゃあね。いや、かわいい。さあ、ですね、今回の実況はここまでとさせていただきます。チャンネル登録、高評価、コメントよかったらしてください。Twitter とインスタもつながってくれたら嬉しいです。ならじゃねー。